給水ポンプを変更しようとする時は法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要がある。給水ポンプを変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要はない。切断機を変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要がある。給水ポンプを変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要はない。切断機を変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要がある。給水ポンプを変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要はない。切断機を変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要がある。給水ポンプを変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要はない。切断機を変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要がある。給水ポンプを変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要はない。切断機を変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要がある。給水ポンプを変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要はない。切断機を変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要がある。給水ポンプを変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要はない。切断機を変更しようとするときは、法令上ボイラー変更届を所轄労働基準監督署長に提出する必要がある。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す見やすい表情をすることが法令で定められている。ボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表情をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常
常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位と比較することができるように表示することが法令で定められている。ボイラーの付属品の管理のためにやらなきゃいけない事項について、圧力計のメモリにはボイラーの最高使用圧力を示す位置に見やすい表示をすることが法令で定められている。蒸気ボイラーの常用水位はガラス水面計またはこれに接近した位置に現在水位を外出することができるように表示することが法令で定められている。内部が凍結しまたは80以上の温度にならない措置を講ずることが法令で定められている。燃焼ガスに触れる給水管、吹き出し管及び水面測定装置の連絡管は耐熱材料で防護することが法令で定められている。温水ボイラーの帰り管については凍結しないように凍結しないような高温その他の措置を講ずることが法令で定められている。圧力計は使用中その機能を害するような振動を受けることがないようにし、かつ内部が凍結しまたは80度以上の温度にならない措置を講ずることが法令で定められている。燃焼ガスに触れる給水管、吹き出し管及び水面測定装置の連絡管は耐熱材料で防護することが法令で定められている。温水ボイラーの乖離管については凍結しないように保温その他の措置を講ずることが法令で定められている。圧力計は使用中その機能を害するような振動を受けることがないようにし、かつ内部が凍結しまたは80度以上の温度にならない措置を講ずることが法令で定められている。燃焼ガスに触れる給水管、吹き出し管及び水面測定装置の連絡管は耐熱材料で防護することが法令で定められている。温水ボイラーの乖離管については凍結しないように保温その他の措置を講ずることが法令で定められている。圧力計は使用中その機能を害するような振動を受けることがないようにし、かつ内部が凍結しまたは80度以上の温度にならない措置を講ずることが法令で定められている。燃焼ガスに触れる給水管、吹き出し管及び水面測定装置の連絡管は耐熱材料で防護することが法令で定められている。温水ボイラーの乖離管については凍結しないように保温その他の措置を講ずることが法令で定められている。圧
力計は使用中その機能を害するような振動を受けることがないようにし、かつ内部が凍結し、または80度以上の温度にならない措置を講ずることが法令で定められている。燃焼ガスに触れる給水管、吹き出し管及び水面測定装置の連絡管は耐熱材料で防護することが法令で定められている。温水ボイラーの乖離管については凍結しないように保温その他の措置を講ずることが法令で定められている。圧力計は使用中その機能を害するような振動を受けることがないようにし、かつ内部が凍結し、または80度以上の温度にならない措置を講ずることが法令で定められている。燃焼ガスに触れる給水管、吹き出し管及び水面測定装置の連絡管は耐熱材料で防護することが法令で定められている。温水ボイラーの乖離管については凍結しないように保温その他の措置を講ずることが法令で定められている。圧力計は使用中その機能を害するような振動を受けることがないようにし、かつ内部が凍結し、または80度以上の温度にならない措置を講ずることが法令で定められている。燃焼ガスに触れる給水管、吹き出し管及び水面測定装置の連絡管は耐熱材料で防護することが法令で定められている。温水ボイラーの乖離管については凍結しないように保温その他の措置を講ずることが法令で定められている。圧力計は使用中その機能を害するような振動を受けることがないようにし、かつ内部が凍結し、または80度以上の温度にならない措置を講ずることが法令で定められている。圧力計は使用中その機能を害するような振動を受けることがないようにし、かつ内部が凍結し、または80度以上の温度にならない措置を講ずることが法令で定められている。圧力計は使用中その機能を害するような振動を受けることがないようにし、かつ内部が凍結し、または80度以上の温度に電熱面積が3平米を超える蒸気ボイラーはボイラー室に設置しなければならない。ボイラーの最上部から天井、配管、その他のボイラーの上部にある構造物までの距離は原則として 1.2 メートル以上としなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持
ち込ませてはならない。ボイラーを設置するボイラー室について、電熱面積が3平米を超える蒸気ボイラーは、ボイラー室に設置しなければならない。ボイラーの最上部から天井、配管、その他のボイラーの上部にある構造物までの距離は、原則として 1.2 メートル以上としなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを設置するボイラー室について、電熱面積が3平米を超える蒸気ボイラーは、ボイラー室に設置しなければならない。ボイラーの最上部から天井、配管、その他のボイラーの上部にある構造物までの距離は、原則として 1.2 メートル以上としなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを設置するボイラー室について、電熱面積が3平米を超える蒸気ボイラーは、ボイラー室に設置しなければならない。ボイラーの最上部から天井、配管、その他のボイラーの上部にある構造物までの距離は、原則として 1.2 メートル以上としなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを設置するボイラー室について、電熱面積が3平米を超える蒸気ボイラーは、ボイラー室に設置しなければならない。ボイラーの最上部から天井、配管、その他のボイラーの上部にある構造物までの距離は、原則として 1.2 メートル以上としなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを設置するボイラー室について、電熱面積が3平米を超える蒸気ボイラーは、ボイラー室に設置しなければならない。ボイラーの最上部から天井、配管、その他のボイラーの上部にある構造物までの距離は、原則として 1.2 メートル以上としなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを設置するボイラー室について、電熱面積が3平米を超える蒸気ボイラーは、ボイラー室に設置しなければならない。ボイラーの最上部から天井、配管、その他のボイラーの上部にある構造物までの距離は、原則として 1.2 メートル以上としなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために、支障がないボイラー室を除き、ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは、原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために、支障がないボイラー室を除き、ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは、原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために、支障がないボイラー室を除く。ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは、原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために、支障がないボイラー室を除き、ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは、原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために、支障がないボイラー室を除き、ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは、原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために、支障がないボイラー室を除き、ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは、原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために、支障がないボイラー室を除く、ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは、原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか、引火しやすいものを持ち込ませてはならない。
ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために支障がないボイラー室を除く。ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために支障がないボイラー室を除く。ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために支障がないボイラー室を除き、ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために支障がないボイラー室を除き、ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。ボイラー室には必要がある場合のほか引火しやすいものを持ち込ませてはならない。ボイラーを取り扱う労働者が緊急の場合に避難するために支障がないボイラー室を除き、ボイラー室には2以上の出入り口を設けなければならない。ボイラー室に燃料の重油を貯蔵するときは原則としてこれをボイラーの外側から2メートル以上離しておかなければならない。